あれに登るのかな。本当は8時登山開始予定だったのが、なぜか9時半近い。どうなってしまうのか。登山案内。毛無山山頂までは160分らしいです。さてどのぐらいで行けるのか。山は結構ふもととか登山口に神社があることが多いよね。みんな上手。結構虫がいるので口をゆすぐのはやめとこうかな。いざお邪魔します。お待たせ。さて登るよ。霧が、これは晴れてきてるのかな。第一目的地かな。あ、水音が聞こえる。おお、はるか遠くに。はい、休憩。よし、頑張った。すごい、めっちゃ長い滝だね。やりました。汗だくです。ただいま毛無山4合目です。まだ半分も来てない。ここまだ5合目じゃないのかな。レスキューポイント、へえ、ここにヘリコプターがつけるってことか。ヘリコプターを呼ぶ予定はありません。暑いよ。でもミストサウナみたいで気持ちいいね。太陽出てきた。毛無山5合目。やったー。気分的には8合目ぐらいなんだけどね。やりました。
7合目です。下らない山です。つまり登り続ける。面白くない以上。そう8合目、結構過酷です。本当いきなり向こうの山が晴れた。9合目を過ぎたところです。あとちょっとだ。おお、人気ですね、人気。頂上へ。北アルプス展望台。めっちゃ気持ちいい道になった。やったー。頂上やったー。頑張った。あれいつの間にか山梨県だ。1946メートル、1000メートル以上登ったってことだね。やったー。じゃーん。今ご飯ができるのを待っています。ちょいちょい青空が広がるね。すごい、富士山現れたよ。富士山。すごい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 。あー、すごい。あっち側の山肌がめっちゃ見えてる。わー、近いね。富士山。うわー、すごい。超現れてる。富士山。うわー。うわー、これは感動です。すごいタイミング。ラーメン伸びてもいい。うわー、富士山を見れて感動のところ、お昼をいただきたいと思います。またラーメンソーセージなんだけど、いただきます。うん、今日も味噌ラーメン。ラーメンにしろソーセージにしろ、できるだけ F&F 的な自然食のお店で無添加のやつを買って山に持ってくるようにしてます。なんかあんま人工的な味がしなくて私は気に入ってる。今日は普通の味噌ラーメンに普通のウインナーなのであんまりスパイシーじゃないかな。
無添加のチョリソーがあったらそれを買うようにしてんだけど、今回はチョリソーはなかった。捉えた。よし、お片付け終了です。お昼ご飯が終わったので、これから山を降ります。結構時間経っちゃったからね。さて、サクサク降りるよ。出発。結構いいペースで降りてんじゃないの？結構滑るよ。下り5合目まで来ました。疲れた。行きは休憩入れて4時間ぐらいだったと思うんだけど、とりあえずここまでで1時間ちょいなので結構いいと思うよ。ああ、引き返る。滑るよ。よ、やっぱ下りの方が大変だね。あー、霧が晴れて、あー、綺麗。滝が全部見える。やったね。最初の休憩ポイントの滝のところまでやっと戻ってきたんだけど、結構足がしんどい。で、行きは入り口からここまでだいたい50分ぐらいだったから、今5時だけど、あと30分で5時半までに着ければいいなって思います。それではあとひと頑張り、最後の休憩終わりです。よし、頑張るぞ。はあ1合目サインだ。やったー。戻ってきたよ。戻ってきたって、あと1号だけど1合目サイン。はあ、戻ってきた。長かった。やったー、到着です。ありがとうございました。足が疲れたのでここからお参り。きれいきれい。ということで今日は毛無山に登ってきました。結構疲れました。1100ぐらい標高差があって、今まで登った標高差の中では一番かなって感じで、所要時間多分休憩とか合わせて8時間って感じかな。はい、頑張りました。でも楽しかったし、すごい気持ちよかったです。ではまた次の山に行きます。